くに起こされるんですけど、これってどうしたらいいですか？辛いですね。本人の努力だけでは解決しないことも非常に多いです。原因が鼻なのか喉なのかで対策が違うので、やり止めるのは非常に難しいです。まず1週間やるなら横向きにして寝る。抱き枕などを使うのがいいですね。あと枕の位置の調整。ここで改善するなら喉よりの原因が高いです。それでも変わらなければ鼻づまりや喉の状態を見て治療方針を決定するのがよろしいかと思います。悩んでいる方はこの動画を皆さんに教えてあげてください。いびき、無呼吸でお悩みの方、いびき治療専門上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。